今月も目標達成数に至らなかったね。上司がそう言った。俺は呼び出された会議室で、すみませんと小さな声を出す。君は今年一度も営業目標を達成していないじゃないか。はい。今後はもっと気を引き締めて頑張りますので、と俺は言うも、上司は首を横に振る。そうしてため息を一つつくと、口を開く。俺はリストラを言い渡された。朝、目覚まし時計の音が鳴り響く。俺はスマホの目覚ましを止めると目をこする。ああ、目覚ましを設定したままだったか。もう会社には行かなくていいのだから、無駄に早起きをしてしまい、損をした気分になる。俺はベッドに寝そべると、ぼんやり最近の出来事を思い返した。俺の名前は進藤守。建築会社の営業をしていた30代独身男だ。ここ最近、社会情勢の変化により営業がうまくいかないことが多かった。会社の仕事も激減していたし、これはやばいのではと内心ビクビクしていたのはリストラに合うのではないかという懸念。自分は F ランク大卒だし、この会社に就職できたのは奇跡のようなものだった。後から聞いたところによると、欠員が出たから急遽穴を埋めた、とのことだ。景気がいい時代だったし、今みたいにシビアではなかったからこそ入れたようなものなのだろう。景気が悪くなった今、その時のツケを払うみたいにリストラされてしまったわけだけれど。俺はベッドから起き上がる。どうも二度寝はできないようだ。会社勤めをしていた時は、二度寝、三度寝が当たり前だったのに、全然できなくなってしまった。働かざる者、二度寝も許されないらしい。俺は身支度をし、職安に行くことにする。ずっとこのままニートをするわけにもいかない。俺には頼れるところがないから、仕事を探さなければ人生が積んでしまうのだ。親しい友人も両親もいない。幼い頃、両親が離婚し、父親は顔さえ覚えていない。母親は数年前に病気で他界してしまっている。親戚もいない。母親は父親と駆け落ちしたせいで家族から縁を切られていた。だから母親以外に血がつながった人間を俺は知らない。天涯孤独というわけなのである。小さく息を吐くと、俺は久しぶりにビジネスバッグを持つ。中に必要な書類を入れようとすると、カバンの底から紺色のお守りが出てきた。俺はそれを手にし、今度は大きなため息をつく。これは元カノと一緒に買ったお守りだ。今年の初め、元日参りに行った日、恋人だったナナがお揃いにしようと言ったお守り。俺がリストラにあってすぐ他に好きな人ができたと告げられてしまったあの日を思い出すと、どんよりと気分が重くなる。天涯孤独な俺が唯一癒される場所。会社と一緒に消えてしまった場所。俺はさらにため息をつくと、お守りをゴミ箱に入れ、仕方なく家を出た。職安に来たはいいが、自分がどうしたいか、何をしたいかが全くわからず、職安のパソコンで求人案件を見ては消し、見ては消しを繰り返していた。
これでは埒が明かない。そう思った俺は、食案のカウンターで職員に相談をすることにする。番号札を取り、自分の番が来るのを長椅子に座って待つ。その間に、俺は自分は何が取り柄で何が得意なのかを考えても浮かばないことに気がついた。俺には何もない。改めてそう思わされる。そうしていると、奥の方からひそひそと話す声が聞こえてきた。リストラされたってことは、その人に問題があったんじゃない？と、どこか皮肉るようにクスクスと笑ったその声に、俺はたまらず席を立つ。ここにはいられない。俺は逃げるように職案を出た。俺はふらふらと街中をあてもなく歩いた。ふと俺の横を颯爽と通り過ぎていくスーツ姿の男。俺なんかとは人種が違うであろう目の輝き。彼が優秀な人材で仕事を謳歌しているのがわかる。ついこの間までは俺も会社勤めだったのだけれど。俺はいらない存在だった。だから捨てられた。そう思っていると、今度はカップルが通り過ぎる。微笑み合い、仲睦まじそうなカップルは手をつないでいた。彼らも目を輝かせ、希望に満ちている。元カノのナナの顔を思い出す。別れを告げられた日の冷たい目は、俺を責めるようだった。リストラされる無能なんていらない。そう言われているみたいだった。俺はやはりいらない存在なんだ。だからナナにも捨てられてしまったんだ。カップルの後ろから親子が歩いてくる。優しそうな母親とはしゃいでいる幼い男の子。輝き、愛に満ちた目。俺はそれらすべてに絶望する。そうして分かったことがあった。自分を脅かすものなど消えてなくなれと思っていたのだが、それは違ったということを。それを俺は唐突に悟った。惨めで情けない俺が消えてなくなればいいんだ。目の前には交通量の多い道路と横断歩道。赤信号が今ここを渡るのは危険だと教えてくれている。けれど、俺はふらりと一歩前に出る。もう一歩出れば、俺の体は白線を越えて道路にはみ出す。はずだった。突然後ろでドスンという大きな音。ついで、あら嫌だという老女の叫び声がしたのだ。ゴロゴロとコンクリートを転がる音がして、それが俺のかかとにドンとぶつかる。何事かと足元を見ると、大きなオレンジがかかとにぶつかっていた。隣にはリンゴが転がっている。あらあら、困ったわ。と、歩道で老女がうろたえていた。彼女の買い物袋が破れてしまったのか、道に落ち、それで荷物が散乱していたのだ。ごめんなさい。もしよかったら拾うのを手伝ってもらえないかしら。俺ははっとして足を引っ込めるとオレンジを拾い、そしてリンゴも拾った。そうして老女のもとへ行き、散乱しているものをさらに拾い上げる。俺のエコバッグでよければ使ってください。まあ、ありがとう。俺はカバンからエコバッグを取り出すと、その中に散乱したものを入れた。すべてを回収すると、老女は本当にありがとうと微笑んだ。もしよかったら、もう少しだけお手伝いしてもらってもいいかしら。老女は
少し足をひねってしまったのだと言い、家まで荷物を持ってついてきてくれないかという。もちろんお礼はするわ。俺は少し考えて、いいですよとうなずく。これからの時間、何もやることがないし、このまま一人になったら、またバカなことを考えそうだと思ったからだ。俺は老女に手を貸しながら彼女の家へと向かった。老女の家は俺のアパートのすぐ近くに建っていた。古い平屋に彼女は一人で住んでいるのだという。年季の入った家ではあったが、清潔にしてあり、こじんまりとした庭には老女が植えたのであろう草花がきれいに咲いている。老女が金を渡そうとしてきたので、俺は慌てて受け取れないと拒否した。それでも老女はお礼がしたいと言い、じゃあご飯でも食べていってと微笑んだ。金を受け取るのは気が引けるけれど、食事くらいなら、食費が浮くからありがたい。ニートなのだから金をもらっておけばいいのに、と俺の中の悪魔がそう言うが、それは俺の両親である天使がよしとしなかった。茶の間に座り、しばしの間料理を作っている老女を待つ。清潔で居心地のいい空間だった。まるで時が止まってしまったかのような懐かしい匂いがする家。ぼんやりとくつろいでいると、老女が料理を運んできた。俺も立ってそれを手伝い、二人で席に着く。煮物や魚、味噌汁におひたし。素朴な料理ばかりだったが、懐かしい味がして美味しかった。俺が美味しいですと言うと、老女は嬉しそうに破顔する。彼女は浪江と名乗った。浪江さんのこの料理で使った野菜は、庭の奥にある家庭菜園で育てたものなのだという。俺がすごいですねと言うと、最近はお野菜も高いしねと笑うのだ。それにしてもエコバッグが壊れて大変でしたね。浪江さんはあーと言い、自作したバッグだから作りが甘かったのねと言う。どうやら壊れたエコバッグは彼女の古くなった衣類をつなぎ合わせて作ったものらしい。素朴な料理、清潔だけれどこじんまりとした古い平屋。衣類をつなぎ合わせたエコバッグ。あまり裕福ではないのかなと俺は思う。それなのに美味しい料理を振る舞ってくれたのだと思うと、なんだか胸がいっぱいになる。浪江さんは明日、整形外科に行くというので、心配だから付き添うことを提案した。なんとなく放っておけない気がしたのだ。彼女は喜んでくれて、次の日もご飯をごちそうになった。素朴な味の温かいご飯。母親がこの世を去ってからコンビニ飯ばかりだった俺には強い回復剤みたいに作用する。浪江さんは、おかわりもあるからねと言ってくれた。まるで本物の家族みたいだなぁと思う。祖母がいたらこんな感じなんだろうか。俺はそんなことを思うのだ。だからだろうか、俺は今までのことを浪江さんに聞いてもらった。辛くて涙が出そうになる場面や、どもることもあったが、浪江さんはうんうんと相槌を打ち、静かに俺の話を聞いている。人に話を聞いてもらえると、こんなにも心が楽になるなんて思わなかったと、俺は浪江さんに感謝した。静かに聞いてくれていた浪江さんは、そうだったのねと言った。守ちゃん、私と養子縁組をする気はない？俺は驚いて、と声を上げる。私も独り身だし、どうかしら、家族になるっていうのは。家族。
俺にないもの。一瞬その響きに惹かれたが、俺はとんでもないと首を横に振った。俺は今ニートで今後就職できるかすらわからない。こんなお荷物を養えるほど浪江さんは裕福ではないだろう。もっと俺が立派な人間であれば、そう思うが仕方ない。俺は、すみませんが、とうなだれる。浪江さんは、そうと残念そうな顔をしたが、もし気が向いたらいつでも言ってちょうだいね、と微笑んでくれた。いつでもこの家に来て大丈夫よ。待ってるからね。浪江さんの染み入る言葉。俺は涙をこらえるのに必死だった。俺はそれから再就職を目指し、面接を受けまくった。けれど、いい結果にはつながらない。唯一手応えがあった会社から、今日は不採用通知が届いていた。落胆どころではないダメージ。俺はアパートの部屋にいたら自暴自棄になりそうで、そのまま外へ出る。あてもなく歩いていると、商店街で新しい恋人と歩くナナを見かけてしまった。腕を組み、幸せそうに笑っているナナ。隣の男はパリッとしたスーツを着こなし、見るからにできる男だ。いたたまれない気持ちになった俺は、目をそらし、彼らとは反対方向に小走りする。やはり自分は不要な存在なんだ。いつかの虚無が戻ってきて、俺に消えるよう囁いてくる。けれど、前と違うのは、俺を待っていてくれる人がいるということだ。だからだろうか、気づけば俺は浪江さんの家の前に立っていた。だが、インターフォンを押す勇気が出ない。あれは本当に心から言ってくれたのだろうか。もしかしたら建前だったのかもしれない。だって、俺なんて価値がない人間なんだから。そんな風に思うと、ますますインターフォンを押すことができなくなる。指が震え、帰ろうかどうしようか迷っていると、守ちゃんと浪江さんの声が響いた。来てくれたのね。待ってたわ。そう言って、浪江さんが手を振りながら道を歩いてくる。俺は、待ってたわの言葉に力が抜けた。どうやら体調を少し崩して病院に行っていたらしい。浪江さんは隣にやってくると、ご飯を作りましょうねと言う。その言葉で、ついに涙腺が崩壊し、俺は泣きじゃくってしまった。こんなにみっともなく泣くのは母が亡くなった時以来か。止めたくとも止められない滝のような涙。浪江さんは優しく俺の背中をさすってくれた。もう大丈夫よ。何も不安がることなんてないんだから、安心してちょうだい。こんな風にねぎらってくれる優しい手を、俺は母親以外知らない。母の手のひらがここにはあった。守ちゃん、一緒に暮らしましょう。ね、どうかしら。俺は浪江さんに慰められながら、かすれた声で、はいとうなずいた。数日後、俺は浪江さんの家に引っ越した。持ち物の少ない俺はすんなり引っ越し作業を終え、なんだか恥ずかしかったほどだ。浪江さんは本当に俺と養子縁組をしようとしているらしく、彼女は役所に行こうと言った。俺は本当にいいものかと思ったが、覚悟を決め、浪江さんと一緒に役所へ行くことに。職員には不思議な顔をされたが、晴れて俺は浪江さんと家族になったのであった。家族と言ってもすぐになれるものではない。どこかよそよそしくなってしまうのは許してほしい。
遠慮なんてしないでと奈美恵さんは言うが、遠慮しない方が難しい。それでも少しずつ俺と奈美恵さんは家族として距離を縮めていった。一緒に暮らしてみて分かったが、奈美恵さんは意外にも気が強く、何でも一人でこなしてしまう人だ。しっかりしていて、電気の消し忘れや水道の出しっぱなしなどはうるさく言われた。資源は有限なのよ。浪費はうっかりにつながるわ。と、口うるさい母親のようだ。また、必要のないものは増やさず、必要最低限のものを長く大切に使う。俺も物欲があるタイプではなかったから、その意見には大いに賛成だが、うっかり電気を消し忘れることは多く、その都度叱られる日々だ。けれど、仕事に対してはうるさくなかった。俺は無職を脱却するため、派遣登録をすると彼女に言うと、仕事のことは心配しなくていいと言う。自分の納得のいく仕事を見つけなさいな。彼女はそう言って俺を養ってくれた。余裕なんてあるはずがないのに、それでも奈美恵さんは気にするなと言う。だから俺は少しは役に立ちたいと、彼女の不定期に通う病院には同伴し、送り迎えをした。だが、病院の前に着くといつも金を渡され、そこら辺のカフェで休憩していろという。一緒に行くと言っても、風邪をうつされてしまうかもしれないからと首を横に振る。持病についても大したことはないからの一点張りで、だから俺は深く聞かないことにしていた。奈美恵さんには謎が多い。彼女がどう生きてきたのか、なぜ家族がいないのか、生き別れたのか、死別したのか、何一つとして俺は知らない。けれど、人には言いたくないこともあるだろうからと、俺は尋ねないようにしていた。多分、それは俺なりの優しさだったのだと思う。それから少しして、俺はようやく職に就くことができた。賃金も安い、小さな会社ではあったが、経理として再出発することができると、俺は喜んだ。奈美恵さんも俺の再出発を祝い、喜んでくれた。今日はあなたの好きなものを作ってあげましょうね。やった、ありがとう。奈美恵さんはふふっと笑うと、次はお嫁さんねと言って俺を驚かせる。半分冗談で半分本気よ。そう言って微笑んだ。俺はお人よしなところもあり、不器用なところもありながら真面目に働いた。そこでジュリというパート女性と知り合い仲良くなった。彼女は明るく優しい女性で、俺が失敗した時もそれとなくフォローしてくれたし、慰めてくれる素敵な子だ。そんな彼女を俺は好きになり、ガチガチになりながらデートに誘い、告白をした。ジュリは俺の告白を受け、めでたく俺は彼女と付き合うことに。穏やかで幸福な日々。そんなある日の昼食時、俺がいつも通り弁当を広げると、それをジュリがじーっと見つめてきた。俺はどうしたのかと首をかしげる。いっつも思ってたんだけど、守のお弁当って本当に美味しそうだよね。彼女には奈美恵さんとのことを話しており、俺たち家族が養子縁組であることを知っている。そして奈美恵さんにもジュリのことは話してあった。そんなこともあり、俺はうちに来てみるとジュリに尋ねてみる。奈美恵さんも会いたいと言っていたし、いいだろう。いいの？うん、全然。奈美恵さんも会いたいって言ってたし、ぜひおいで。帰ってから奈美恵さんに、ジュリを今度の休みにうちに招待したいと言うと、彼女はとても喜んだ。じゃあ、
ジュリちゃんのためにとびっきりおいしいものを作らなきゃね。と、笑顔でナミエさんは言う。それを皮切りにして、ジュリはよくうちに遊びに来るようになった。ナミエさんは喜び、ジュリも楽しそうだ。ジュリはしばらく母親と会っていないという。ジュリ曰く、離婚した母親には新しい家族がいて、疎遠になってしまったのだそうだ。ナミエさんはそんなジュリに本物の母親のように接し、裏庭の畑仕事や料理などを教えた。それがジュリは楽しくて嬉しくて仕方がないらしい。ジュリちゃん、どうせなら本物の家族になりましょうよ。え？守のお嫁さん。なんて気が早いかしら？俺は驚き、ナミエさんと声を上げる。ナミエさんはクスクスと笑っているが、笑い事じゃない。けれどジュリは、そうですね、そうしたいですと言った。不本意な形で背負され、俺は後日、ジュリに結婚を申し込んだ。俺とジュリは籍を入れ、3人で暮らし始めた。穏やかな日常は続き、優しい時間は幸福に包まれている。半年も過ぎるとナミエさんは、結婚式は挙げないの？と俺たちに尋ねた。俺とジュリは目を見合わせ、資金が、と小さくつぶやく。小さな式をするにも高額な料金がかかるから、ずるずると見ないふりをしてきてしまった。すると、私が出してあげるわよ、とナミエさんが言う。まるで、なんてことないといった雰囲気に驚いた。ジュリは、今でも十分幸せだから気にしないでくださいと慌てている。その日は話をうやむやにして終えた。それからしばらくして裏の畑でナミエさんが倒れた。すぐに救急車を呼び病院に搬送してもらう。そこで俺は重大な事実を知ることになった。ナミエさんは癌を患っていたのだ。担当医師によれば、昔治療した癌が再発したのだそうで、最近は落ち着いていたのですが、という。ここ1年、奇跡的に体調が落ち着いていたのだと医師はそう言うのだ。きっとあなた方のおかげでしょうね。医師は俺がナミエさんの希望になり、体調が一時的に安定したのではないかと言った。それで自宅療養を許されていたらしい。俺は医師にそう告げられ、どうナミエさんに接していいかと悩んだ。だが、病室に行くと、ナミエさんは穏やかな顔をして微笑み、いつも通りの声色で俺を呼ぶ。守る、心配をかけたわね。青白い顔をしているが、元気そうに見える。俺が戸惑っていると、ナミエさんが、私には息子がいたの、とそう言った。でもね、自殺で亡くなってしまったのよ。辛い気持ちを察してやれなかったって、今でも悔やんでいるわ。だから、あなたと初めて出会った時、この人もしかしてって、そう思ったの。俺が息子と同じような選択をしようとしているのではないかと思い、エコバッグを落としたのだそうだ。息子が自ら命を絶った後、旦那とは離婚。実家の家族も一族の恥だとナミエさんを追い出した。あなたのおかげで短い間だったけれど幸せだった。娘までできて、私がずっと憧れてしたかったことができたの。本当にありがとうね。私の貯金はあなたたちに。大切に使ってちょうだい。と、ナミエさんは微笑んだ。数日後、
彼女は眠るように天国へと旅立った。数年経った今でも、俺とジュリは奈美恵さんの家で仲良く過ごしている。家庭菜園も平屋もそのまんまで何も変わっていない。ただ変化があったのは、奈美恵さんが残してくれた貯金。裕福な暮らしができるほどの貯金が通帳には残されていた。けれど俺たちは通帳の金は使わず大事に取っておいている。もう一つの変化。それは息子ができたことだ。よちよち歩きで息子は仏壇の家に笑いかける。ばあば。そうだぞ、おばあちゃんだ。俺は息子を抱き上げ微笑む。息子はキャッキャッと楽しげに笑い、ばあばと言った。お前のおばあちゃんで、お父さんのお母さんだよ。俺はそう言って息子を撫でた。